今回は5月16日から始まる2024年メジャー第2戦 PGA チャンピオンシップ、通称全米プロの開幕直前スペシャルをお届けします。詳しい開幕前情報は全米プロがある週の月曜日に配信予定ですので、よかったらそちらもご覧ください。チャンネル登録していただければ新しい動画を見逃すことなく視聴できますので、ぜひお願いいたします。またコメント高評価いただけると動画作成のモチベーションになりますので、気軽にコメントしてみてください。何か作ってほしい動画のテーマや要望でも OK です。じゃあ今回は何をするのかというと、これまでの全米プロおよびメジャー戦のデータを徹底的に洗い出して優勝者を予想してみようという企画です。ということで今回のテーマはこちらとなります。1つ目、直近5年のメジャー戦成績を振り返る。2つ目、全米プロにおいて直近20年の優勝者データを研究。3つ目、バルハラゴルフクラブで要求される能力。4つ目、全てを踏まえて条件に当てはまる優勝候補。ではまず直近5年のメジャー戦成績を振り返ります。まずはここ5年間でメジャー戦に出場している常連世界ランクトップ勢の成績を見ていきます。世界ランク下位の選手は出場していない年も多いので、より正確なデータを測るためにも今回は上位30名を調査しました。だいたい好成績を収めている順番になっています。まず飛び抜けている上位4名、ザンダー・シャフレ、ジョン・ラーム、ローリー・マキロイ、ブルックス・ケッパ。ラーム、マキロイ、ケッパは全選手の中で唯一トップ10を2桁以上マーク。こうやって見るとやはりマキロイの成績はすごいです。第一線で活躍し続けているという意味でもですね。ただ優勝はないんですけどね。ラームは優勝が2回、トップ10が10回な上に予選カットが1回と、こちらも凄まじいです。ケプカも優勝2回、トップ10が10回、そして何よりここ5年の全米プロで2回優勝、1回準優勝と圧倒的な成績を誇っています。シャウフェレはメジャー優勝経験がないんですが、トップ10が7回、予選落ちも2回と少ないです。シャウフェレのすごいところは平均順位がとても高いことです。ここ5年のメジャー戦で一番悪い成績が、予選カットを除くと19年全英オープンの41位タイ。そこがシャウフェレの特徴で、安定感がある上に必ず上位に来るということです。さらにその下も見ていきます。やはり日本人としては松山英樹選手に注目ですよね。松山選手のすごいところはシャウフェレと似ています。トップ10の回数こそ少ないですが、毎回安定して上位に来ていますし、何より予選カットが1回、予選カットが1回のみの選手は上位30名の中で4人しかいません。最後に予選落ちしたのが19年の全英オープンなので、それから4年間ずっと予選を通り続けています。ただ懸念されるのは、他のメジャー戦に比べると全米プロの平均順位が若干低いことです。最高成績が19年なので、大会相性的にはあまりいいとは言えないかもしれません。全員分話しているとそれだけで動画が終わってしまうので、2枚目に行きます。1枚目と比べるとちょっと見劣りする成績が並んでいます。ただスコッティ・シェフラーだけは別格です。1枚目に入らなかった理由は、デビューが2020年からメジャー戦に出場しているので、ちょっとだけデータ不足だからです。ただ4回分出場試合が少ないにもかかわらず、トップ10が8回、今年のマスターズ分を入れると優勝2回ということになります。全米プロの平均順位も高いので、今の調子を考えると大本命の一人になるのは間違いないです。あとこの中で触れておきたいのは、イングランドのジャスティン・ローズ。優勝こそありませんが、全米プロだけ見ると平均順位が 13.6。 ここは全員分の統計を取ったわけではありませんが、おそらくシェフラーに次いで高いです。まああとケプカもいましたかね。なのでローズは注目かもしれません。では3枚目に行きます。この辺りになると予選カットの多さも目立ってきます。コーリー・コナーズとキム・シウは上位30名の中で予選カットが最多の8回。コナーズに関してはマスターズでいい成績を残せていますが、全米オープンは全て予選落ち。全米プロはまあまずまずといったところ。キム・シウはメジャー戦最高成績が20年、全米プロの13位タイ。プレイヤーズを取っている選手なので大舞台に弱いということはないんですが、メジャー戦では力を発揮できていません。この中で注目したいのはウィル・ザラトリス。
2020年の全米オープンから本格的にメジャー戦に参戦しています。わずか10回の出場でトップ10が6回、予選落ちが1回という驚異的な成績。全英オープンを除いて全て準優勝の経験を持ちます。昨年は怪我の影響もあってメジャー戦には出場できませんでしたが、全米プロとの相性もいいので非常に注目される選手です。ただですね、マスターズ以外のメジャーは毎年会場が入れ替わるので、前年いい成績を出したからといって翌年も期待できるかというとちょっと難しい部分です。ただ全米プロは比較的伸ばし合いの展開になることが多いので、バーディーを取る能力が高い選手は多少有利になります。続いて全米プロにおいて直近20年の優勝者データを研究。昨年2023年から2004年まで直近20年の優勝者を主要データとともに見ていきます。昨年優勝のブルックス・ケプカはリブに在籍しているためデータなしとなっています。スタッツを簡単に説明しておきます。ストロークエンドトータルは総合力、ストロークエンド OTT はオフザティーの略でドライバーの貢献度、ストロークエンド ATG はアプローチザグリーンの略でアイアンの貢献度、ストロークエンド ARTG はアラウンドザグリーンの略でグリーン周りの貢献度、ストロークエンドパッティングはパットの貢献度となります。2014年だけ色を変えているのは今年の全米プロが開かれるバルハラゴルフクラブで開催された年です。本筋とはちょっとずれますが、2021年のフィル・ミケルソンの優勝は本当に奇跡的なことです。その他の年の主要スタッツを見ても分かりますが、全てのスタッツが100位以上で優勝した選手は他にいません。スコアリングアベレージもかなり低いですからね。なので本当に全てがうまく噛み合って優勝したと言えます。あとはミケルソンが持つここぞで発揮する底力とスター性でしょうね。こうしてみると、まあやはりストロークエンドトータルの高い選手が優勝している傾向です。またスコアリングアベレージも大切で、70を超えて勝った選手は直近20年で6人、つまりスコアリングアベレージが70を超えて優勝している選手は奇跡とまでは言わないですが、ある程度運要素だったり噛み合わせが良かったとも言えます。後ほど全てのスタッツの平均値をお見せします。続いて2013年から2004年、2010年のマーティン・カイマーはヨーロッパを中心に活動していたため細かいスタッツがありません。2009年のヤン・ヨンウンの優勝はあらゆる面で偉業でした。まずアジア人初のメジャー制覇、そして同時にメジャー大会の最終日にタイガー・ウッズを逆転で破った最初の選手となりました。スタッツ的には特筆すべきものはないのですが、全てがうまく噛み合った上にタイガー・ウッズと同組で回っていたことで、何か言葉にはできないような力が働いたのかもしれません。そしてこちらが各スタッツの平均となります。今回の動画の最後にこの平均スタッツを上回っている選手を紹介しますので、頭の片隅に置いておいてください。やはりストロークエンドトータルが一番重要で、その次にストロークエンドオフザティー、ストロークエンドアプローチザグリーンと続きます。アラウンドザグリーンとパッティングはさほど重要ではないというデータになっています。そして繰り返しになりますが、スコアリングアベレージも重要です。続いてバルハラゴルフクラブで要求される能力。今年の全米プロで使用されるコースはケンタッキー州ルイビルにあるバルハラゴルフクラブ。1996年、2000年、2014年に全米プロの会場となっており、2008年にはライダーカップの開催地にもなりました。帝王ジャック・ニクラウスの設計で1986年に開業、比較的新しいコースです。ポイントは5つ。まず正式にはまだ公表されていませんが、おそらく7500ヤードを超えるコースをどう攻略するか、最近コースの改修を行い、いくつかのホールにチャンピオンシップティーを追加、2000年の頃に比べると約400ヤードも距離が伸びているそうです。また飛ばせる距離に制限がかかったホールも多数あり、クラブジャッジも重要になってきます。飛距離は大事ですが、方向性や正確性も求められるでしょう。14番ホールのパー3は250ヤード超えということもあり、全体的に長めのコースということもあってロングアイアンの精度が求められそうです。やはり今回はこれまでのデータ通りアイアンショットが重要となってくるでしょう。
設計者ジャック・ニクラウスのインタビューでは、特定のプレイヤーまたは特定の種類のプレイヤーに有利になることはないそうで、どこで攻めるかどこで守るかのバランスが鍵となってくるそうです。前回バルハラゴルフクラブで開催された際には、ローリー・マキロイが16アンダーをマークし優勝していることから、10アンダーは超えてくると思われます。総合すると7500ヤードを超えるロングコースに対応でき、ティーショットの正確性、ロングアイアンの精度を併せ持つ選手ということになります。では全てを踏まえて条件に当てはまる優勝候補、最後にこれまでのデータを集計してその条件に当てはまる選手を探しました。これは結構時間がかかりました。条件としてはこちらの平均値を超えている選手、そして直近の全米プロでの成績を加味しています。すると2人の選手が7つ中6つの項目で上回りましたが、今回は1人だけ優勝候補として紹介します。残り1人が線外になった理由は最後にお話しします。それではその条件に当てはまった選手はこちらです。はい、アメリカのザンダー・シャウフェレ。スコッティ・シェフラーじゃないのって思った方も多いんじゃないかと思います。スコッティ・シェフラーは確かに圧倒的な成績でした。間違いなく全米プロでも優勝候補に入ってくると思います。ただ7つ中5つの項目でしか平均値を上回っておらず、今回は線外になりました。今回はあくまで条件を満たした選手の選出なので、そのあたりはご理解ください。ザンダー・シャウフェレはドライビングディスタンスを除いて全ての平均値を超えており、データ上では最も優勝に近いと思われます。そのドライビングディスタンスも今季 303.2 ヤードなので、ほんのわずか下回っているだけです。直近5年間の平均順位も 25.4 位、細かく書くと最近のものから18位タイ、13位タイ、予選落ち10位タイ、16位タイとなっています。平均順位を算出する際には予選落ちはカットラインの70位として計算しました。全米プロは毎年会場が異なるため平均順位はそこまで信頼性のあるデータではありませんが、大会相性は多少あります。でもう一人6つの項目で上回った選手がいたんですが、それはアメリカのウィンダム・クラーク。昨年全米オープンで勝って今年も1勝を挙げています。ウィンダム・クラークはストローク&アプローチ・ザ・グリーンが平均値を上回りませんでした。39位なので決して悪くはないのですが、動画の中でも話した通り全米プロはアイアンショットやロングアイアンの精度が重要です。またウィンダム・クラークを線外とした最大の理由は全米プロでの過去成績です。直近5年では3回出場して2回予選落ち、21年の75位タイが最高成績です。シャウフェレと比べると全米プロでの実績がないため線外としました。こうやってデータのみで優勝候補を探ってみるのもなかなか面白かったです。今年の全米プロを見る際にはぜひザンダー・シャウフェレに注目してみてください。冒頭でも予告した通り、5月13日月曜日には詳しい大会情報や注目選手の紹介動画を出します。そちらもぜひご覧いただけると嬉しいです。それではまた次回お会いしましょう。